冬と言ったらね、うん、素敵な夜景ですよ。タヌキ、タヌキ、タヌキ、ほら、タヌキ。おお、マジ？どうも、宮崎県シーマス芸人のチキン南郷の山下と、どうもブギでーす。こんばんは。こんばんは。なんですかこんな時間に。まあね、呼び出したのもね、ちょっとね、山下さんにね、一緒に行こうと思う場所がありまして、もう夜の手前よ、もう今。まあそうなのよ。もう何こんな時間に。まあね、まあ宮崎県といったらやっぱね、南国というイメージがありますけども、まああったかいね、もう南国ですけど、ね、でももうやっぱ寒くなってきたじゃないですか。いやもう結構今日寒いよ、もう。うん、でもやっぱ冬といったらね、うん、素敵な夜景ですよ。なるほどね、はいはい、まあまあまあクリスマスも近いですしね。そうですね、もう柄じゃないやん、あんまり。いやでもね、そんな私が、うん、実は、うん、素敵な夜景スポット知ってるんですよ。あ、そうなん。私そんななんかキャラやったっけ。ありがとうございます。別に食べてないけど、別に。あ、そうですか。あ、そんなとこ知ってんの。なので、うん、はいはい、今日は、うん、宮崎の素敵な夜景を一望できるディープなスポットをご紹介したいと思います。じゃあぜひともよろしくお願いします。ぜひともなんかね、デートとかに使っていただければいいので。まあそこはもう、じゃあそこを見てから決めるわ。じゃあ、そうやね、うん、本当にいいのかは僕ちょっとそんなさ、あのイメージないから、宮崎で、あ、夜景の場所が、夜景が綺麗みたいなのあんまりこうないからさ、はい、うん、ちょっとそこ行って決めるわ。じゃあ、わかりました。じゃあね、ちょっとね、車で移動するので、はいはい、早速行ってみましょう。はい、行きましょう。これあるよね、その市街地の道路からさ、今一本、まあ、外れた道に来てるやん。そうですね。こんなとこある？あんな繁華街の方から。やっぱ夜景見えるスポットってやっぱね、こういうこう山道のところを走るんですよ。いや、あの、それはわかるんやけど、はい、ちょっとエグすぎるというかさ、あの、ナビ今ここにあるやん。はい。あの、マリオカートみたいなコーナーがさ、めちゃくちゃあるのよ、これ。あ、ウサギ。おー、おー、ウサギ。ウサギさん。いや、ウサギさんおるよ。ウサギさん。いろんな動物がね、めちゃくちゃエグいコーナーがこれ 3つぐらいあるのよ今。ここの先にあるの。これを越えてからこそ絶景が見えるわけですよ。もう絶対鹿とかイノシシがこう通る。で、今ノウサギおったけどさ、はい、でもあれでしょ、こういう道やん。もうこういうの考えてたらやっぱ結構ね、人が知らないディープな場所でしょこれって。ちょっとディープすぎるな。だってこれ仮によ、はい、じゃあ、 あの対向車来た場合さ、そうよ、これもう車幅がもう通れんやん。通れないですね。もうバックするしかないやんこれ。そうなんですよ。だから結構広がった道があるんですよ、はいはいはい、対向できる、うん、そこら辺に差し掛かったらちょっと減速して確認しないと。そうよね、過ぎたあたりでもう対向してしちゃったらもうどっちかがバックするしかない。いやこれちょっとえぐいけど、ちょっと楽しみかもしれん。だからその、こんだけ険しいさ、道やからさ、ちょっとどんな景色が広がってるかは、気にはなるな、確かに。なるよね。おぉ。おぉ、そっと、たぬき、たぬき、たぬき、ほら。たぬき、じゃあ、アナグマや。アナグマや。ディープな場所だね、本当に。いや、これをちょっと追ってこいや。さっきウサギおったし、今アナグマ？なかなか見らんけど、宮崎でもね。サファリパークよ、もうこれ。いや、ほんとや。フリーのやつや。あ、なんか人になんか、なんやろ、慣れてるのか知らんけど、なかなか逃げんね。なんかついてこいって、なんか言ってるよね。あ、案内人やない？うん。案内人や。ディープスポットへの。まずは案内お願いします、うん、さあ着きましたよ山下さん。いや、ノウサギ2匹とさ、うん、アナグマ1匹おったけどさ、はい、なんちゅうとこに連れていくの。でもね、はい、もう頂上ですので。ここが？はい。ご覧ください。おー！マジ？すごいでしょ。宮崎にこんなとこあるんや。あ、宮崎ってさ、もうほんと田舎のイメージあるけどさ、うん、
結構こんだけ光っていうかそのあるんやね、イルミネーション、イルミネーションじゃないか、あるんやね。またね、こう目の前にやっぱ木があって、山がね、山があって、その奥にねまたこう光るよね。そうだね。ちなみにここその名前っていうか、なんか場所のなんか名前はあんの？ここね、宮崎市清武町の、はい、荒平山森林公園なんですね。荒平山？はい。あ、ちょっと僕知らんかったわ。で、ここが第一駐車場なんですよ。はいはいはい。で、この第一駐車場から見える景色がやっぱりこう、隠れスポットというか、ディープな場所なんですね。いやー、ディープですね。ディープですね。これをね、やっぱね、山下さんに見せたかったなと思って。いやー、これ、いいかも。いいでしょ。しかも見て、周り。ディープすぎて誰もいない。ほんと誰もいないから。僕やだけ。そう。そうやね。いや、ここやったらさ、うん、どんだけ大きい声出してもさ、うん、目がけもならんしね。ならない。最高やん。最高なんですよ。今日はね、ちょっとね、曇りなんで、ちょっと星見えないんですけども。あ、綺麗かも。星もすげえ近そう。そうそうそう。確かに天気とも全体の星が見えて、また夜景と見えてね、もうマッチしてるんですよね。確かにな。はい、ということですね、うん、今回のディープな場所は、うん、宮崎県の、宮崎市清武町にある荒平山森林公園のスポットでございました。いやー、ちょっとね、僕は本当にここ知らんかったわ。よかったですね。もう相当ディープやわ。結構意外に山下さんがね、こんだけ驚いてるっていうのはね、うん、僕は嬉しいです、本当に。いや、動物も好きやからさ、うん、動物も相手さ、景色も綺麗でさ、案内もしてくれるわけよ。はい。そこグーですよ、本当に。ありがとうございます。最高です、本当に。もう割れてます、こちらこそ。ということでね、うん、宮崎県は以上からでしたけども、またね、いろんなね、宮崎のディープなスポットをね、ご紹介しますので、うん、皆さん、またぜひとも見てください。それでは、また。さよなら。ディープやったー。